もののエキスパートかをね。今度はタイヤだ。一体何をする気だ。試合になりそうです。おーっと、チャンピオンすでに入場しています。あのバカ、まだしょぼくれてやがる。いきなりの睨み合いです。しかし自信満々のしのぎ選手に対し、チャンピオン全くの無表情。オロチドッポ選手敗北の後、あのようなデモンストレーションを見せられては、さすがのチャンピオンも臆したか。ウォームアップしておらんようだな。まるで筋肉が氷のように冷え切っております。武器の使用以外全ての攻撃を認めます。汗もかかずに出てくると、私も舐められたものだ。私を素人と鷹をくくっているのかな。先ほども言ったことだが、今日は君たちグラップラーがいかに人体について知ろうとか享受して差し上げよう。バキッコのアホ、ウォームアップもしねえで。なんて暑さだ。これは一体。黙っててくれないか。私はシノギ・クレハの犠牲者です。私だけではありません。同じ目に遭った人たちは大勢います。私はその代表で参りました。シノギは無免許医です。しかし専門家の間では密かに世界最高の腕と囁かれています。治療が困難と言われた怪我や病気を抱えた私たちは、神にすがる思いで彼と契約を交わし、法外な治療費を払い、この体を預けたのです。ところが手術を終えても私たちの体は一向に回復しませんでした。当然私たちは彼に納得のいく説明を求めたのです。ところが彼はこう言いました。私の手術は現在の医療水準を超えた先進的なものですが、残念ながら速効性はない。ま、気長に回復を待つのですな。その後手を尽くして調べた結果、あることが分かりました。彼が私たちに施した手術はまだその効果が実証されていない処置、つまり現状では机上の空論だったのです。彼はそれを私たちの体を使って実験したのです。ただ自分の医師としての研究欲を満足させるために、私たちはシノギ・クレハを許すわけにはいかないのです。絶対に。ハンマバキさん、お願いです。どうかあの悪魔を。ジャンプ。大丈夫か、バキは。多分な。さあ、いよいよ試合開始です。始め。チャンピオン、いきなりの奇襲。貴様だけは絶対に許さん。無事に帰れると思うなよ。試合開始と同時にチャンピオン猛攻。しのぎクレハ、あっという間にダウンだ。兄さん、すげえ、なんて速攻だ。しのぎクレハ、これは試合じゃない。何、貴様への制裁だ。野郎燃えてるじゃん。チャンピオンの強烈なアッパー。まだまだダウンはさせないと言わんばかり。チャンピオン怒涛の攻撃。
決まっちまうぜこいつは。チャンピオン130キロ近いチャレンジャーを息をもつかせぬ攻撃であっという間に切って捨てました。ハンマバキを恐るべし。これは試合時間の最短記録更新でしょう。あっという間に決めちまいやがった。強い。違う。お前白木交渉。兄の強さはあんなものじゃない。本当の地獄はここから始まるんだ。なんだと？起きるぞ。なるほど、そういうことか。しのぎクレハ立ち上がった。あの猛攻がまるで効いていないかのようだ。私の患者たちの口車に乗せられて正義のために一肌脱いだというわけだ。残念ながら君たちには分かってもらえなかったようだね。君たちに実験的な治療を施すことによって私の知識と技術は飛躍的に進歩を遂げた。君たちは医学界の功労者なのだよ。平凡な君たちの存在を有意義なものにしてやったのだ。感謝してもらいたいものだな。それに言うまでもなく、私は君たちの手術を完璧に成功させている。私を恨むのは筋違いというものだ。ふざけるな。現に私の娘はまだ立てずにいるじゃないか。非合法に莫大な報酬を取りながら貴様は失敗したんだ。まともな治療をしていれば安子は元通り歩けるようになっていたはずだ。どれほど高度な手術をしても受ける側の肉体が卑弱であれば治療は失敗する。呪うなら己の肉体の卑弱さを呪うがいい。君たちは手術の結果には不服は言わないと誓ったはずだ。それでも私を裁こうというならよろしい。堂々と受けて立とうじゃないか。言うことはそれだけか。ヤブガキめ、人の痛みってものを知らねえお前さんに俺が今からたっぷりと痛みを教えてやる。麻酔なしでな。不可解な速攻が予測できず面食らってしまった。君の攻撃力の検査は全て終わった。しのぎクレア、初めて本格的に目が覚えた。まるで肉の要塞だ。やめるんだ兄さん。オロチドッポが蘇生した。うん、応急手当が成功したそうだ。あの状態から危機を脱したってのか。驚くのはまだ早い。医師の名はしのぎクレハ。そいつが今バキと戦っているんだ。面白い。その男を見てみた。こい、マッセン。倒れた。130キロのしのぎクレハ、チャンピオンの動きに負けていません。カウンターに決まった。しのぎクレハ、チャンピオンの速攻に勝るとも劣らない連続攻撃。君の息子はピンチのようだね。本気じゃねえ。何、本気じゃないだと。シノギクレハ、一方的な攻撃。チャンピオン、すでに意識が飛んでいるのか。避けようとさえしません。逃げろバギー。無理だ、あの力に捕まったら。お主らの目は節穴か。これは強烈だ。チャンピオンピンチ。シノギさん、悪いけどどの攻撃も全く効いちゃいない。一晩中続けたって無駄だぜ。驚きました。あれだけの攻撃を受けながらチャンピオン全くノーダメージ。
ハンマバキは不死身か。圧倒的パワーで攻め込んだように見えるが、どの攻撃も予備動作が大きすぎ、リズムも単調で全て読まれてしまう。テレフォンパンチってやつか。筋肉だけでは戦いに勝てん。もっともあの医者がそれを知らんとも思えん。当てられる瞬間、投げつけられる瞬間、ちょっとずつ急所を外してやる。俺にとっちゃあんな攻撃マッサージみたいなものさ。なんだと。手抜きは良くないな、ドクター。くそー。無駄なんだよ。ここはただの力持ちが勝てるほど甘い世界じゃない。本気で向かってこい。君の父親と戦うために取っておきたかったが、そうも言っていられないようだ。そうこなくちゃ。バキ君、骨折した時一番厄介な箇所を知っているかね。いくつも当てられの肩甲骨の裏側、ここだ。バキ、本性を現しおったか。一体何が起こったんだ。格闘技ってやつは突き詰めると必ず解剖学にぶち当たる。だが俺以外の格闘家は自分の半端な体験や書物でぼんやり想像するだけだが、野郎は違う。あいつほど人体の構造に精通した格闘家はこの世にいねえ。もっとも俺と違って所詮は学校と病院で習い覚えた自身だがな。さあバキ君、レクチャー開始だ。まずはストマック。下30度から手首を効かせると内部に響きやすい。次はレバー。この部分。右肋骨下60度から重く残るように。やろう、本当に授業を始めやがった。脳へのダメージについて完全ではないまでも、君ら格闘家の認識もいい線まで達しているようだ。脳の場合、直接頭部を攻撃するより顎を目標にするのが良い。この場合、拳より手のひらの方が理にかなっている。下30度からスピーディーに。チャンピオン、今度こそダウン。しのげくれ、仁王立ちだ。今、君の脳はシェイクされたプリンのように揺れ動いているはずだ。と言ってももう聞こえんだろうがね。ぐう、ここまでか。兄さんの力がこれほどまでなんて。ほう、これは嬉しい誤算だ。格闘技者の本能というものは確かに理解を超えた部分があるようだね。バキさん、君のおかげで半馬裕次郎との戦いに予定していた最終講義に入れそうだ。君を意識しているようだな。ここにふらつく少年、この人体におよそ 60% の水が含まれている。そんな水枕のような人体に詰まっている初期間に最も効果的に衝撃を与える技術、ナックルでもチョップでもない、医師である私だからこそ可能なダイン、それがこの打診だ。バキさん、以上。チャンピオン全く動かない。一体何が起きたのでしょうか。今のは空手か。わからん、北波に似ている。北波。体を岩より固く鍛え、人体の骨格ごと破壊することを胸とする空手に対し、中国の北の流派に属する拳法では人は水という考えを中心にしている。水。うん。本来ならこの水分が外からのショックを吸収してくれるが、北波の拳法では水分を逆利用し、より強いショックを体の内部へ伝えようと工夫している。あのしのぎくれはという男、よくぞ自力で知り得たものよ。兄さんならできる。毎日のように他人を手術し、人体の構造を知り尽くしている兄さんなら。ハンマー裕次郎。裕次郎、いつの間に。見ているだけでは面白くあるまい。私に興味が湧いてきたのだろう。私と戦いたくば、ここへ降りてこい。降りてこいだ、若造が。裕次郎。
試合に乱入だ！なんちゅう！一発の格闘家気取りで、よくぞこの俺を呼びつけてくれたものよ。地上最強の生物、そう呼ばれているそうだ。おとなしく顕微鏡でも覗いてりゃいいもの。どっぽ一人じゃ食い足りなかったところよ。親父はすっかんだろ。その体でまだ私と戦おうというのかね。当たり前だ。戦いはまだ終わっちゃいない。もうやめて。ヤスコ、私たちのためにバキさんが傷つく必要なんてない。これ以上誰かが犠牲になる姿なんて見たくない。お願いバキさん、もうやめてください。勘違いしてもらっちゃ困るな。俺は別にあんたらのために戦ってんじゃないぜ。誰のためでもない。これは俺自身の戦いなんだ。俺には絶対に負けられないわけがある。この戦いに勝って、そしてこいつの前に立つ。それまでは誰にも負けるわけにはいかないんだ。バキさん、私はハンマユージロへの踏み台か。舐められたものだ。君ら親子の間に何があったかは知らんが、その体でまだ勝つ気でいるなら君の勝機を疑うね。しのぎクレハ、負けるぜおめえ。何？しかも一撃でな。なんだと？いい形だバキ。だが外したら後はねえぜ。君はよほどパパに信頼されているようだね。あいつの言った通り、これは最後の一撃だ。おいおい、本当に私を一撃で倒すつもりか？肋骨をやられたダメージで右腕はもう用をなさないだろう。しかしこの左肩一撃で確実に貴様は倒れる。お倒すじゃと？ほう、そんな便利な必殺技どうして今まで使わなかったのかね。理由はあんたと同じさ、ハンマユージロへのとっておきだった。なるほど、そういうことなら一応は警戒すべきかもしれない。一撃必殺という考え方は空手界では長く尊ばれてきた。まるで神への信仰のようにな。近年になって数多くのフルコンタクトルールによる試合がこの迷信を粉々に打ち砕いてしまったが、極めて高度なレベルではあるが、ある条件を満たせば必ずしも不可能ではない。顔面は完全にカバーして、撃たれるとしたらボディだ。ボディならば全く問題ではない。この腹筋、たとえハンマユージローのパンチでも跳ね返す。そして体勢が崩れたところを今ひとたびの打診、これで決着だ。軌道はストマック、私にとってそこは急所ではない。砕け散れハンマーパンチ。の瞬間、体を極限まで硬直させ、政権突きの際に使用する全ての関節を固定する。極めて至難だが、成功させたなら自己の体重をそのまま拳に乗せることができる。くぐり抜けた修羅場だけがそのタイミングを教える。誰にも真似できん技だ。